蓋についたアイスを狙う猫。叱られるかもと思って寝たふり。こっそりと作戦を実行します。バレないように、目をうっすら開けたり閉じたり、飼い主の様子をしっかりチェック。そっと蓋を引っ張ってみる猫。反応がないとわかると、思い切って前足を伸ばします。でも実は、飼い主は最初から全部見てました。わざと気づかないふりをしたんです。作戦成功だと思ってウキウキな猫。こっそり盗みに行くその姿が、本当に可愛すぎますよね。